はい、よろしくお願いします。31歳、無職です。はい、ということで今日からね、今日17日なんだけど、ついにやっと、ジャグラーローテイベントからの、8連戦ぐらい、終わりまして、また症状が、出始めました。こう打ってる時にグッてくるやつ、あれがちょっと出始めたんで、やばいなと思ってたところ、やっとね、お休みの期間が訪れました。7、17、18、19と、3連休。やっと編集ができるし、休めます。やっぱ寝ないとグッてくるな。5時間とか6時間睡眠でずっと、ジャグラーほぼ毎日、閉店まで、一食も食わずに。これはグッてくるよね。と、夕方から今日はね、予定があるので、そう、届きました。うお、わあ、いいね。新しいエボス、ゴールドカード。うわあ、でも、昔のやつの方が、うわ、でもこれもまあ、スタイリッシュで、なんか未来感あるけど、そう、意外とね、滞納とか全くしたことないんで。はい。無職、だから無職ではあるけど、無職の中の社長ですね。無職の中の、リンゴ。最近ね、まあ今、ジャグローテの連勝の動画とか全く上がってない状態なんですけど、もう今月の収益やばいよ。11月の収益。いつもだったらもうこの時点で17日でしょ。もう10万ぐらいは予想収益あるんですけど、もうまだ6万とかそんぐらい、やばい。半分過ぎて6万だよ。だからもう、今月10万ちょっとしかいけないかもしれない。だから、俺結局、チョメダルしてるんで、軍資金は、まあでも、あれか、大丈夫か。もう現金なくても。やっとチョメダルできた。あれがマジででかい。東京一、ジャグラー強い店。彼、チョメダルできた。マジで強い。マジででかい。一パチ久しぶり。ああ、でも、ここで一、でも、俺のね、今の収支、1パチはマイナス1万4400円、4パチ11万1500円マイナス。で、ジャグラー、まあ、換金した体でいくと56万7000。はい。で、まあ、ジャグラーはまあ安泰なんだけど、1パチもうちょっとでまくれるんですよね。4パチに関してはもうちょっと怖いから、もうラスト、エヴァの寝台出て、それに全突破して、もう今年は終わろうかなと思うんだけど。いやー、でも、よくここまで来たな。いきなり。でも今までが、下振れだったんだろうね。俺のこの分析能力で、だったらもっと勝てたところ、めちゃくちゃ下振れで、ちょっとずつしか増えなかったところ、ちゃんとした期待値のところまで、この1週間でグッて戻った感じ。戻るんだね、期待値ってね。ジャグラー戻りやすいわ。いや、4発とかは、期待値とか持っても、多分、毎日ほぼ行って、一日中打って、それをもう毎日繰り返して、それを10年ぐらいやって、やっと、期待値がいい感じに戻ってくるみたいな。そんぐらいのレベルなんで、もうそんなんやりたくないよね。それもギャンブルじゃん。週に何回しか行かないとか、いう人からしたら。結局、ブレでもう死んじゃうから。ただ、ジャグラーは違う。ジャグラーは違う。すぐ戻ってくる。1年で戻す。1年でそんな。とさ、これ、6日に買ったワッフルなんだけど、まあ、賞味期限のやつはもう捨てちゃってるんで、この、賞味期限、まあ、わかんないんだけど、まあ、2日から4日と考えて、賞味期限が、多くてもまあ、10日だったとしよう。で、今17日。1週間前に賞味期限が切れて、賞味期限。
めちゃくちゃ美味しい。いただきます。多分大丈夫だ、セブンだから。やば、やばいんだけど、今日17日下北のメッセ、あのメッセの特定日というか、で最近もう前半メッセ行ってたけど、今年のもうやられすぎてダメだっつって、ちょだまもできねえ、全然できねえし、ちょだまできないってことはそういうことなんで、だからダメだなと思ってたら、今年後半からすげえ7のつく日、前ジャグとかジャグラ強くなって、で今日無職 B が言ってるっぽくて、ガチ積もってます。生きてー、雨もやんだしな。ただチョメダルないから現金なんだよね。今日5時から予定があるんですよ、あと1時間。あ、ちょうどいいな、ちょうどいい、ちょうどいいか。まあまあ現金も数千円しかないんで、見てくるだけ。やっぱりメッセ、やっぱりメッセはメッセだった。めちゃくちゃいい台に5000円ぐらい、まあ、最後は一番ない台に座ってやろうって言って、まあ、もちろん当たらなかったんですけど、いや結局あのファンキーはモンスターが最初打ってたみたいで、それを無職 B が引き継いで、そんなうまくいかずブドウも悪くて、で俺に引き継がれて、俺はビッグ引いたけど全部飲まれて、うん、って感じだったんですけど、であのアイブも無職 B 当たってなかったですからね。だから多分メッセは中間多いから、そもそもだから高設定っぽいやつに座ったら逆にそっからプラマイゼロに落とされるみたいな展開になるんだよね。だからあんま向かない、5、6とか入ってないとやっぱりしっかり上がっていかないから、うん、中間とか多い店は逆に、だからメッセの戦い方は一番なさそうな、なんか1万2万とかへこんでる台に逆に座った方が、もしかしたらプラマイゼロに戻る力が働いて、中間だったら、そういう戦い方の方がいいかもしれないね。だからそんなのやりたくないから、だからもう行かないよね。うん、あ、いやちょっと最近勝ちすぎちゃったよ。でなんかもう焼き鳥が2回ね、ニジュリが4回。どうも、乾杯。あれこっちだな、いやこっちかな、メジャーだとメジャーだと言ったらそっちじゃない。まあ本場で分かんなくなっちゃう。一旦ここで2回ね、日本風のやつ味わって、本場のやつを違いを見極める。ほぼ初めてです。イエーイ。混んでくれる、
とネイルの本屋行きたいのと、あと顔面に美容加減したいのと。あ、一緒にやる？俺どいや俺も満足してるからな自分の。いや、それ一番最高だよ。重っ、マジで。うん、これが一旦日本で食べるサムギョプサル。なんか、うん、ゴールドカードエプスです。誰でもつけてるバレてる。ナイス、ありがとうございます。ごちそうさまです。はい、またよろしくお願いします。てことで今の食事分回収していきます。でメッセはメッセだな、ずっとな。今日いい感じで勝たせてくれたら、いやメッセいいねってなるのにね、しっかり抜き取ってくる、はあ、やっぱこっちか。この数字並んでるの好き。こっち行く。いや、だったわ。ビッグ、なんでもないハッピーに1プッシュと5弱、なんでもない5弱に5プッシュ、だから7プッシュ使って1ビッグ。まあまあまあ、ちょうどね、あのグラフ見たらプラマイゼロラインでペカってるんで、こっから跳ね上がる可能性がワンチャンある。で、5弱はこの前のね、ローテ中のあの俺が打ってたジャグラーも低設定っていうか、まあ設定なんかわかんないけど5、6入ってなかった状態で、結局合算が1の合算に落ち着いて、でそれでも俺途中9連とかした、8連かなしたんで、全然低設定でもその連チャンする可能性あるんですよ。だからワンチャン、ワンチャンまだいける。はい、ハメ終わり。500ハメ終わり。余分、しっかり余分。久しぶり、この感覚。何も見せ分析もせず、適当に行って合算良くて化けもついてるから、まああるっしょーみたいな感じでうっち散らかして、しっかり1万9000円吸い込まれて終了。いやー、懐かしいね。最近ちょっとプロっぽくなりすぎてたから、ちょっとねこういう一面も見せないとなっていうことで、うん。まあでも、いや設定はあると思うんだけどね、全部今日打ったやつ。結局、うん、最初に座ったファンキーも2時間ぐらい飲んで、で見に行った時には同じぐらいの合算でずっと回ってたんで、まああるし。でまあ飲んだ後にスワットファンキーはちょっと分かんないけど、化けだけ足りて135分の1ぐらい、まあでも設定5ぐらいの数字で、最後のあれがガチガチだったけどね。いや、あのちょうど、まあ、グラフ的にめちゃくちゃ怖いグラフだったから、これ絶対収束させようとしてんじゃんみたいな。最後のあれだけブドウめっちゃ良かったんですよ。だからまあ、あれは多少は
4号ぐらいは入ってる感じはあるけど、まあ、にしても当たんなすぎ、悲観なすぎ、あんだけ1万9000高設定っぽい台打って1万9000マイナスでしょ。ジャグラーの難しさ再確認、高設定こんなっぽいやつ打ってもこうなるからね。だから俺こんな気持ちになりたくないから適当にこういう感じで養分立ち回りしないんですよ。だってこれ店分析をちゃんとやって狙い台ここだっつってここに座って1万2万飲まれるのと適当に行って1万2千2万飲まれるのと全然違うからね。店分析してればうわ外れたかーっていう自分の店分析能力のミスでいや次につなげようみたいになるけど、こんな養分を立ち回りしてると次につなげようとか何にもないから、ただイラッとして終わる。そしてしっかり今日もメッセはメッセだったね。ああ切るもんねえなマジ。メッセの会員カード8枚くらい用意しとくか今度。いやー養分すぎる。ああ養分きっちり養分今日。まあなんか2時半、なんかいたら2時半になってた。うん、これ買ったやつ飲みます。でこれこれと大きいの買ったやつ。いやーでも養分だったな。でもね養分とはいえ結局高設定台だと思うんで、だからねプロってやっぱずっと勝っちゃってたらあれじゃん、その常連のお客さんに何あの人ずっと勝ってるんだけどみたいな、ヘイとかマイナスの感じで見られるけど、そこプロはやっぱ高設定台をこう捨てることによって常連さんに還元する、それもプロのとしての仕事なんで。うん、いただきます。今日はしっかり1万9000円分かけて還元することができました。うん、いいと思う。うまっ、これ当たりになって当たりだわ。これ個体差あるんですよ。皮付きで結構柔らかめのやつだ。勝ちだ、勝ち勝ち。徳も冷たしこれも当たりだし、うん、うん、よかった。賞味期限が2日前の、うん、やばいやつですね。これをちょっとこいつに入れます。ちょっとカリカリ感、カリカリ、うん、てか昨日さめっちゃ負けてるとはいえさ、俺もう今月18万ぐらい買ってんだよね。ああマジで。だからさ、しかも 2回11万勝ち6万勝ちっていうやばい、この2連続のやつあったんで、超高級ウイスキー1万以上のウイスキー2つくらい買っちゃおうかなっていう。1121バンダで5500枚出て、で1117バンダで2800枚出たんで、21年もののウイスキーと17年もののウイスキー、ちょっと買っちゃおうかなっていう。でもちょっとね、何買うかすげえ迷ってんだよね。やべ、めっちゃうそ。いや、めっちゃうそ、めっちゃカリカリ。やば。絶対やばい。いただきます。
ま、これ系マジうまいよね。セブンの。なんか2、3種類ぐらいあるけど。ただめちゃくちゃ高いけどね。うまっ。はぁ、やばいやばい。これマジでね。勝ったらすぐに欲しいものとか買ったりしないと、その後負けとか続くともうそんな気分じゃなくなるから。でもまだあの勝ちは昨日の2万負けとかでは全然びくともしないね。全然まだ気分いいわ。ドンキ行ってきたんすけど、新しいやつ出てましたね。ゆず塩いいじゃない、いいじゃない。なこれもよ、衣替えそろそろさすがに。であと単4電池、乳首ローターの電池切れちゃった。いやもちろん買ってみましたけど、多分1回吸ったことあるんだよね。あめちゃくちゃ喉に来ないぞ。でも毎回なんか1本目こういうこと言ってるよ。で一箱吸い終わったぐらいにはもうなんかグッてきてる。まあこの甘さは別にそんな好きじゃないけど、でも別に嫌な甘さじゃないから。で煙もある。これだわ、これ。多分もうこれから動かないわ俺。もう多分この喉に来なささは多分一箱吸っても変わんないわ。めちゃくちゃブライトに近い。いやー、ありがとう。今日はマジこれマジででっかい収穫。ちょうどいい、やばい、いい。もう買ってきました。はい、揚げ鶏と七チキペッパーガーリックサバつくねタコとブロッコリー。今日はですねしっかりと、この高いウイスキーたちを今一度と味わっていきたいと思います。高いウイスキーを、まあ、買おうとしてるんで今久しぶりに飲もう。グレンリペット14年、1万円はしないと思うけど、めっちゃいい匂い、痛いです。高いウイスキーの味ね。まあ結局ハイボールでいっちゃうんだよな、もったいないけどな。沈めて回して、グレンリベット14年のハイボール。ちょっと待って。まあまあこれ残ってるってことはどっちかなんだよね。めっちゃうますぎて大切に飲んでるか、もうまあそうでもねえなっつって放置されてるかのどっちかなんですよ。さっきここにバーって全部出してみたんだけど、バーかなっていうぐらいあった。うちにウイスキーグレンファークラスっていうやつあるんですよ。グレンファークラスはね、なんか2本ぐらい買ったことあるんだけど、赤いやつと青いやつかな。どっちもねちょっと癖があって俺は好きだったんだよな。だからグレンファークラスの17年を買おうと思ってます。5万勝ちした台が1117台だから17年もののウイスキーね。11万勝ちしたやつがねちょっとね一応これ買おうとしてんだけど、ロイヤルサルート、ピーリングっていうかもう、まあ俺はだから紐づかないとね記憶に残んないんで、例えばエヴァンゲリオンの台で勝ったらエヴァっぽい紫色っぽい柄のやつとか色のやつとかを買うと、あれを飲むたびに、あ、そういえばこれエヴァで買った時に買ったやつだなみたいな思い出すんですよ。だいたいパチンコとかスロットで買った記憶ってもうすぐなくなっちゃうじゃん。それを毎回ウイスキー飲むたびに思い出せるっていう。だからやっぱり12年21年、決定ということで、うまそう。いや、セブンうまいよね。いただきます。うん。うまっ。
ってみよう。これは何で買った時に買いましたでしょうか。見てくれ、48のガロで買った時に買ったウイスキーです。これ1万円ぐらいする。うん、スモーキー感が少しある。すごい塩っぽい感じがふわってこうくる。ただそこまでではない。ハイボール、まあ、うまいけど、いや全部うまいんだけどね、パッとしないんだよね。揚げ鶏、揚げ鶏いこう。うん、俺の今のところおすすめは圧倒的にこれだね。めちゃくちゃ飲みやすいし、これあのシングルモルト、一つの原酒だけなんですよ。ブレンデ、まあよくあるなんか角ハイとかもそうだし、ジョニーウォーカーもそうだし、もうなんか安い1000円ぐらいで買えるやつは全部ブレンデッドウイスキーって言っていろんな原酒を混ぜて作ったやつなんだけど、これはシングルモルト、一つだけの原酒が入ってる。で基本的にそっちの方が高いんだけど、それでも3000円でめちゃくちゃ飲みやすい。一番飲みやすい。一番。これあの2万人記念で弟からいただいたね。これもマジでね、癖あってめっちゃうまいんだよな。キルホーマン。アイラ系は初めてウイスキー飲む人が飲んだらもうウイスキー嫌いになるぐらいの癖あるんだけど、セイロガンみたいな。ただそれとね、ブルーチーズとアイラ系とか飲んじゃうと、あと生ハムとか、マジでもう抜け出せなくなるね。ハマっちゃったらもう他のウイスキー、普通のウイスキー飲めなくなるぐらいの。で、その中でもすごいやばいのが、アードベック。これマジでやばい。あー、これ。アイラ系。うん、全然違う。いやでも甘いんだよね最後。同じ一緒のウイスキーのカテゴリーにしちゃいけないぐらいの。あーやばい。うまい。僕はなんかスペイサイド系、アイラ系、バーモンとかアイリッシュとかいろいろあるけど、一番ハイボールにしたらうまいのはアイラ系だと思うな。ウィルキンソン1本しか飲んでないんだけど、めちゃくちゃ酔ってるぞ。でも飲み会だといくら飲んでも酔わない。ワイルドターキーってこういうことがあるからさ、人間ってこう思い込みでというか、この緊張感を作り出すことによって状況が変わるじゃん、現実に。ってことはやっぱりジャグラー非常にやばい。早く使い切ないと。はい、オッケー。できる限り、できる限りね。モテます、これ多分モテません。うん、はい、まだね、イエーイ。ちょっと、肉多いな。いいね。なんか、湯気が全然出てなくねえか。冷たいんだけど、なんか。え ?500 ワットで1分10秒だよ。700ワットで1分やったんだよ。やっぱりファミマは、本当に、やらかすな、ファミマ。なあ。うまいね。大丈夫、お尻にしっかりと、お尻にダイレクトに効いてくる感じ。うん。サバの塩焼き。ラーメン食いたいな、めっちゃ。
締める。いつどやかにいただいた味噌菌デキストリンいます。はい、いい感じじゃないこれ。うん、うまいな、うまい。締めの味噌菌はうまい、普通の味噌菌はダメ。